どうも、今回はサーナイトが強化されたということでやっていきますが、サーナイトまずはね、進化するレベルが8になったね。短くなったから、早めにね、強い時間を体感できるようになったと。あと、年歴とサイコショックの相手のポケモンに当たるダメージ量が増加して威力が上がったんで、今回ちょっとサイコショックで久々にね、軽く感じれたらいい感じになるかな。でね、上レーン、本当は上レーンで行こうかなって思ってたんだけどさ、なんか中央レーンの人とかと被ったりしたら、今回中央レーン空いてたんで、そこでやっていこうかな。早めに借り尽くして。今回の持ち物が、物知りメガネにこだわりメガネに進撃メガネなんで、もうどうせね、サーナイトなんてもう、とつられたらもう、どうせ死んじゃうから。柔らかいから、もう怒りの火力3積み構成やられる前にやる。そんな感じでいけたら最高だよな。あとはテレポートを打ったとって強化攻撃に変わったりもするから、そういうのもちゃんとね、やってね、最速で買っていけたら、だいぶ、いいんだけどさ。俺、サイコショック一回なんか弱体かけてたよね。で、また戻ったみたいな。そんな感じか。正直から未来落ちよりもサイコショックの方が当てやすくて好きだったからね。これは嬉しい。なかなかに。まあ、進撃メガネは持たせてるけど、まあ、どっかで決めれればいいかな。楽なんだよな、やっぱ遠距離キャラって。すごい楽。なんか、相手が近寄れないところでもなんかサクサクやっちゃえばいいからね。さあ、でもこれはちょっとあれかな。ルカリオが、はい、はい、はい。相手のルカリオの先読みのところでしっかりやっていく。野口潰す、野口しっかりと。はい、はい、はい。はい、ちょっと待って。ピカチュウ邪魔。マジピカチュウ。ピカチュウなぁ。俺上レーンにいないのにさ、またピカチュウに苦しめられるの、本当に？いやでも今のはちょっとサイコショック、ダメだったね。外した、ダメだね、あいつから。アブソル仕留めれないのは、スピーダー使ったんだけどさ、ダメだね。久々にサイコショックでちゃんと当てれるか不安なんだけど、すごい不安なんだけどね。久々すぎてさ、なんかあんまりあれす欲張りすぎるとさ、なんかサイコショックめちゃくちゃずれん、なんかそんな感じあるんだけど、あんまり欲張りすぎるとね、なんか思ったとこに行かないんだけどさ、遠すぎ、なんかあれかな、ちゃんと狙っていこうぜ。で、最後どうしよっかな。ムーンフォースとサイコキネシス、ぶっちゃけどっちでもいいんだけどな。まあ、両火力でいこっか。両火力構成でいこっか。どっちでもいい、ぶっちゃけ。さて、あとは適当に、どうせピカチュウいるっしょ。どうせピカチュウいる。ほら、はい、はい、はい。で、ピカチュウなぎ払って、サイコキネシスしっかりとぶち当てておいて、待って、落ち着け。縦目来るぞ、縦目来るぞ。うわクソダリー、これ。これはだるい。なかなかにこれはだるいね。ちょ、ちゃん、でも8レベ進化でしょって考えたらいいね。もう進化できるじゃん、これ。もういけんじゃん。あいつちょっと潰したいけどな。なかなかちょっとめんどくせえんだよな。さあ、カピゴに最後キネシス吐いてで、サイコショックしっかりと、ぶんまいて、もうちょっと最後キネシス、ぶんまいて、カピゴにやれそうなんだよ、ワンチャン。はい、はい、はい、やっと潰した。いいね。これ進化できるぞ。あ、ここで進化できるのマジ強くね。いいね。ただ、ユナイトは9レベルのままなのか。ユナイトも上がるかなって、勘違いしちゃったんだけどさ。おつけ。これ引く。これね、バカ正直に引くのではなく、まあ、しっかりと様子見プレイもしっかりやっていくっていうのが、なかなか、いいんじゃないかな。ゆっくりやっていこう。さあ、まずは、念力じゃないね。ムーフォーって、で、いいね。潰した。ようでユナイト覚えて、結構いい感じ。さあ、サイコショック打って、火力出せるようにしといて、いいね。完璧。で、ピカチュウは、はい。当たったね。はい。で、ぶちかましといて、どうしようかな。そこら辺に、ユナイトぶちかましたいけどね。アブソル味方か。ガンガン行こうぜ。結構俺いい感じにユナイトあるからさ、もうガンガン行っちゃってさ、ここら辺で、ユナイト入ったら当たるかな。全然。でもこのユナイト結構でもいいね。敵を来させないユナイトみたいな感じでさ、結構いい感じのユナイトは、吐けたと思うから。あと、ちょっととりあえず適当に吐いて、来た。お前よくもやってくれたよな。待て、外した。最悪だ、外しちゃった。まあ、とりあえず、念力じゃねえ。サイコキネシスぶっ破しといて、やっていこうか。いいよ。立ち回りがちょっと洗練されてきたんじゃない？なかなかに。はい。サイキネ打って、はい、はい。ピカチュウぶっ潰して、アブソルも、おお、いい火力！これ3連切りいけるぞ、これ。おい！
最悪水カビゴン、まあ、カビゴン間違ってるっていいね。3連キル、この火力を素晴らしいね。あとゲンガーに狙われないようにこれ最後ショックをぶっ放していきたい次第ではあるんだけど、危ねあるんだけど、いいねいいね、素晴らしい。待て、なんかまたいるんか。もうそろそろ諦めろって。まずい。まずい。まずい、まずい、まずい、まずい。もうそろそろさ、諦めてくんねえかな、なんか全く別の方向に行ってるんだけど、まあ。とりあえず向こうに打っといてさ。そろそろ敵がさ、諦めてくれんとさ、この上レーンをさ、諦めてそろそろマジで。ねえ。割りたいんだけどさ、はい、はい、はい、潰して。いいよ。キル取り放題。キル取り放題。素晴らしいよ、いいよ。はい、はい、はい。まあいいや。結構キルできたね。なかなかね、下レーン渡してくんねえなって気がな。なかなか渡してくんないわ。ちょっとだるいわ、なかなかに。まあ、ロトムは別に上レーン割られちゃってもいいから、次のかじり紙も取って敵にレベルアップさせないようにしといて。ユナイテがワンチャンもうそろそろ溜まるから、そこでって感じかな。まあ、ロトム、まあ、最速でかじり紙を終わらしてみたいな感じで行くのが良さそうな感じあるな。ユナイテ吐いて、いいよ。ユナイテ吐いて、巻き込んで、あとはサイコショックをしっかりとぶんまいて、はい。念力もぶっ放しといて、これカビゴンだるいな。カビゴン結構だるい。ナイス、いいね。足りるそれ、エナジー。早く決めて、早く決めて、早く決めて。ナイス、いいよ。で、これは、かじり紙を殴っちゃった方がいいね、もう。殴って、まあ、そんなエナジー持ってないでしょ、ルカリオも、あの、ゲンガーも。ルカリ40持ってんのか。そっかそっか。ワンチャン割られちゃうかな。割られたら割れたらしゃあないけど、でもそんな、大丈夫だよね。はい、ナイス、いいよ。めっちゃ火力出してるくね、今回俺。めっちゃ火力出してる。さすが。3メガネ構成。いやはや。素晴らしいね。いい火力。火力味わってるよ。あとなんか敵になんかそんなに、ファイヤローとかいないのも結構楽かもしれんね。まあ、アブソルいるからちょっと怖いけどね、それがね。最後に、いろいろやるのが。まあ、ただ、カメックスとかもいるから、こっちには。結構それは、いいかもね。はい。で、外したよね、今ね。はい。はい。これがサイコショック。素晴らしい。あとはどうしよっかな。なんか、いろいろバランス見ながら、上レーンぶち壊しに行くよ、その墓地。ありだな。まあ、壊したら壊したで、いいんだけどさ。壊せんかったら壊せんかって。しゃあないかなって感じは、あるから。さあ。カビゴにしっかりとサイコショックと、外すなサイコキネシスを。それ外されたら困るて。どういったピカチュウ、あ、ピカチュウは、いや、じゃあ30に決めちゃうか。じゃあ、はい、で決めておいたと中央で、うん、中央でかって感じかな。もう申し分ないよ。やっぱサーナイト結構ね、俺好きなんだよね。使いやすくていいよね。遠距離キャラってチクチクできるから、あれもいいけど、影の湯もいいけど、それと似た何かをね、感じるよね、やっぱり。さあ、ゲンガーいるけど、ゲンガー潰したら、あ、でかいな、それ。めちゃくちゃでかいな。いないね、オッケー。いないとちょっと殴って敵寄せてさ、もういい、いい気がする、敵寄せて。で、そう、最高ケースとか撃っといて、で、来るか、突っ込んでくるかな。いや、これね、一旦ね、引きながらの方が良さそうな気がする。アブソルギルシー。で、サイコショックで、はい、はい、はい、取っていく。いいね。はい、安定。素晴らしい安定卓を通して、46。いいね。46と50で割ってもらった。マジ、これやばい。ゲンガーが狙ってきた。危な。あとも引こうぜ。しかし、めんどくせえな。よし、ナイス、いいね。いや、サーナイト結構、良くない？なかなかに。今回はまあ、うまくいきすぎたかもしれんけど。結構使いやすい、やっぱり。あと、サイコショックね。いいね、やっぱ。多分、全盛期の火力に戻ったんじゃない？サイコショック。どれぐらい、詳しい数値とかはちょっとわかんないけど。いいね。今回もね、中央レーン始動だね。まあ、進撃メガネはどっかで、つめつめしていこう。だいぶね、だいぶめちゃくちゃいいよ、やっぱり。ないと楽しいわ。サイコショックでやっぱね、相手に嫌がらせするってのがいいよね。ワンチャンキューコン、そう、殴られそう。だからゆっくりやっていこう。ちょっと遅くなっちゃったけど。事故るんだよね、ワンチャンね。ワンチャン事故るのが怖いからさ。ね、俺も割とやらかし、
やらしかしたことあるからさ、なんか中央レーンのなんだっけ、ヨーテリーか、ヨーテリー食っちゃうみたいな。狙ってるつもりはないんだけどね、 A ボタン連打してたら勝手に吸っちゃうみたいな、割とあるあるだからね。でもちょっと待ってもさ、それは試合に影響ないから、もうちゃんとちょっと待っといてでやるのはありだよね。いいな、俺もちょっとつめつめしたいな、めちゃくちゃつめつめしたいな。でも今回俺中央レーンあれに、なんだっけ、ジュナイパーに譲っても全然良かったんだよな。5レベル慣れればサイコショック覚えれるから、普通にあのレーンとかでもやれると思うしね、サイコショックあれば、それさえあればさ。昔6レベルで習得だったからね、クソきつかったよ。でもそれがこれここまで来てるから、いない、いないね。念力でしっかりと、これちょっと、はいはいはい、いいね、めちゃくちゃいい感じじゃん。これちょっとゲンガーぶっ潰せば、あるぞ、あるある、全然ある。はいはいはい、ゲンガー潰して、ううわ、スピーダー使って火力、火力じゃねえ、あの引く、引くなら引こうぜ、ちょっと絶対しよう、引くならちょっと引いていこうぜ。で多分ねの削りだけちょっと上げるわ。で、はいはいはい、で削りだけ入れといて、念力持って取った、オッケー。サポートだけして、あの一旦帰るわ、でまた戻ってくるわ。いや、いいね、ワンチャン、あのううとか持っていければね、割れれたんだけどね。まあしゃあねえや、そこはもう、それはもうね、しゃあないや。エイム力ちゃんとしていこうぜ。そう、エイム力で思い出したけどさ、俺エイペックスソロマスターとかちゃんといけてたんだけどさ、この前友達と久々にエイペックスやったんだけどさ、ダメだ、ダメだった、もうダメだったブロンズ、何ブロンズゴールド帯っていうんかな、ブロンズシルバーゴールド帯でさ、割と下のランクの方なんだけどさ、そこでもう1対1すら勝てないもん。1対1すら勝てなくなっちゃったのは本当にもう衰えを感じたね。なえた、なえたよ。まあまた触り始めれば勘は取り戻せるのかもしれないけど、知れんけどさ。頼むルカリ、耐えて耐えて耐えて、ルカリオ耐えて、はいはいはい、ナイスいいよ。でみんなに殴る、これよし、潰して、であとはここに、ここ、はいはいはい、いいね。で素晴らしいよ、割っちゃおうぜ、これ30あるし、いいね。で割っといて、うわー、いい結束力、この素晴らしいね、マジで5人揃ってない、あー気持ちいいな、これはこれは気持ちいいんだけど、しかもこのさ5レベルになってるって、このあれよね、やっぱり5レベルになってるじゃねえな進化できてるって、この喜びよ、たまらんて、マジで。あのさ、これか、これ買っていいよ、買っていいよ、これん、ん、ん、誰も狩らない、誰も狩らねえか。なんか狩らさせてさ、いやもう狩ろうと思ったけど上来たからもういいや、狩らさせてさ、カメックス鳴らせよっかなとか思ったんだけど、あと9個にユナイトとか覚えさせてもいいかな的だね、何か思ったんだけどさ。来た、はい、最近で、うわ、で最後キネスのさ火力も思ったより出るっていうのもめちゃんこね、いいところではあるんだよね。はい、飛んでくるかな、来たら来たらいいんだけどさ、ぶっちゃけ。まあジュナイパーが買ってくれればいいや。はい、再確認して取って、で、はい、あいつやれればいいんだけどな、はい、くすっからな、あいつな、やっとしんどいね。はいはいはい、で再キネで仕留める、いいね。あとはそれ無理だわそれは無理だわ。あ、ただジュナイパーもね、ちゃんと多分中央買っていないと覚えてくれたから、た助かるね。ユナイト俺ね、次下レーンで吐きたいんだよね。かじり亀戦か。かじり亀戦で吐きたいよね。最近ちょっとね、やっぱ糖分に飢えてるから、カフェにも行きたいね、カフェにも。なんか、結構ね、ツイッターとかでさ、俺いいねしてるんだけどさ、なんか、回ってくるから、うまそうなカフェみたいな。回ってくるからね、あ、ここ、なんか機会あれば行きたいな、みたいな。残してはいるんだけどさ、いけてねえからさ、腰が重くてさ、ちょっと行きたいね、どっか時間見つけて。最近あれだしね、なんだっけ、結構新しいゲーム出るしね、この先。だからそれが出たら、いつ忙しくなるかわからん、ちょっとイナイト吐くか、イナイト吐いといて、とりあえずイナイト吐いて、向こうに吐いといてさ、いろいろやっていけたらいいんだけど、そんな感じはあるね。ちょ、オールドだるいわ。やめて。絶対これ食ってくるよね。あ、いや。ちょ、ブルドーザースタイルやめてくれ。マジで。うわ。うわ、気持ち悪い。
ちょ、キモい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 、やめて。本当にさ、だからお前ビジュアル人気ないんやぞ、お前な。人気あったらごめん。人気あったらごめん。ワンチャンあるかも、人気。もしかしたら、物好きがいるかもね。はい。かじり紙殴りたいけど、そんな、殴る余裕とかないと思うから、相手も。うわ、あいつやりてえ。いや、殴るか、今のうちに。相手もレーン、相手もレーン残ってねえからさ。ゴールか、ゴール残ってねえから。一回ね、押し返してしまえればもうこっちのもんなんすわ。そうなんすわ。さあ。あとはまあ、ちょっともらっていくか。いないと多分みんなもう覚えてるし。もらっていこっか。やっぱいいね、遠距離キャッチ。サイコショックも覚えたし。アップグレードできたしね、覚えたっていうか。アップグレードできたしさ。確か火力上がったよね、アップグレードできたらね。わ、なかなかいい、いいチームだね、今回。素晴らしいね。なんか足並みが、すごい揃うよ。素晴らしいよ。で、オーロってかどうせどっかに隠れてる。ここら辺いる？いないか。いた気がしたんだけどな。いないか。あっちだね、じゃあ。まあ、とりあえず最高記念室ぶっ放しといて。もう出たよ、ほらもう。絶対俺狙ってきてるやん、これ。はい。はい。で、最近ね、撃って。そういうとこだよね。あと、サイコショックって敵に当てたらさ、あれだよね。なんだっけ。待ち時間が短くなったりするからさ。ゲンガーどこいる？ゲンガー。まあ、いいや。はい。はい。はい。完璧。ゲンガーどこにいる？あ、ロートムのとこ行ったのか。なるほどね。なるほど、なるほど。はい。はい。はい。ちょ、近すぎ、近すぎ。やべ、やらかした。近すぎ。ユナイテ吐こうと思ったけどダメだ、吐いたら。これ吐いたら多分たまらんくなるから。ナイス。あ、でもゲン、いやでもゲンガーユナイテ吐かれたけどどうなんだろうね、これね。ゲンガーのユナイテってそんなにあれだし、あ、でもあれかもね。もしかしたらサンダー戦前でたまらんくて、俺たち、いい感じにゲンガーしばけるかもしれんね。敵に好きに動かせないみたいな感じのムーブは、できるかもしれんね。あとはもう中央で、あれかな、終わりかな。あとは中央レーンに集合して。そんな難しい攻めとか考えずに。オーロットのとこちょっとサポートしに行きたかった感はあったけど、まあいいや。それはもういいや。よし。いいよ。13レベルで。めちゃ卵落ちてる。めちゃくちゃ卵落ちてんだけど。はい。で、最後記念室でもアップグレード終わらしといて、ここで待つ。あえて。これ死んだら先般ね。死んだらガチ先般。だけど、初手、いい一撃を与えることができる。何あいつの動き。やばすぎ。やばすぎ。じゃあ来ないんだったら殴ってさ。先にウーしばこうぜ。やばい、これ。いないだけ。危ね。ちょっと待って、だるいだるいだるい。え、だるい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 。だるい。ね、だるいよ、それはさ。オーロット。なんで俺狙ってくるん、オーロットさ。オーロットさんよ。やめてくれよ、マジで。これは一回サイコクネスぶっ放しといて、中でおろ、中で戦えれば、いい感じになるかな。オッケー、サイコ。みんなでこれ殴っちゃうんで、これ勝てん。マジで。ナイス、いいね。一旦あ、多分帰って余裕はあるんで、帰んないときついよ、この体力だと。ガチきついから。これみんな全員集合できてるのと、サンダーもそんなに。これ、サナイトにやる。さ、あの、サナイトじゃ、サナイトじゃない。あいつがやられる。なんだっけ。カメックス動いてない。どうした？カメックス動いてない。マジか。危ない危ない。あららら、ちょ。いや、回す。カメックスどうしたお前、なあ。あれかな、コントローラーの電源かなんか切れてたんかな。今回は敵にね、そんなガンガン詰めてく、これそうなやついないからね。まあ、いいかもしんない、楽かもしんない。だから、アマージョ。アマージョかな。アマージョだけに気をつけれれば。まあ、なんとか、なったりはするかな。それ以外はそんなに、機動力高いやつとかはいなかった気もするから。ちょっとここは気をつけなきゃいけないね。ワンチャンね、ね、巻き添えで、俺のヨーテリーが、いっちゃうかもしれないからね。で、あとはまあ適当に、買っていくか。念力の火力上がったのもね、いいよね。早くなったし、これ狩るのとかね。なんかレーンとかでもワンチャン、ね、ラストヒットとかね、取りやすくなってそうで、なかなかにね、なかなか良さそうだね。で、まあ、中央レーンで暇なんだよな。クソ暇、やっぱり。適当。だって一人だもん。墓地だもんだって、中央レーンって。まあ、こっからいろいろ、ね。下の8戦とかにさ、行ければ、話はさ、変わってくるけどさ。行きますか。サイコショック覚えて。完璧でしょう。よし。なんか、クリアリングしとく？ワンチャン。待って、まだいんのあっちに。マジか。
ワンチャンちゃんと見とけばこれや取れたかもしれんね。もしかしたらね。殴っとく。これ最高ショックあるから結構いい感じに。はい。はい。結構いい感じに取り切れると思うよ。で、あとは、最高ショック、ぶんまいておいて、で、やっていくんだけどさ。これ撤退命令出した方がよかったかもな。結構、ダメな感じになっちゃったかも。うん、これ引いた方がいいわ。引きたいけどな。あ、やれそう？ワンチャンそれ。よし。それさえもぎ取れれば、いいね。あとちょっと、待て、木炉来てるか。木炉ちょっとやれそう。はい、いいね。木炉しばき上げておいて、めちゃくちゃ痛いんだけど、何あれ。俺も戻っていいよね。ここまで来たら戻っていいよね、もう。多分ね、枯れたっけ？枯れてねえかも、多分ね。まあ、いいや。とりあえずは、1キルだけもぎ取って、2キルか。2キルしたよね。下レーンで。エイフィーがしてくれたけど。まあ、結構いい感じで交換はね、できてそうだからさ。ね、命の交換できてそうだから。まあ、レベル上げちゃんとしていこうぜ。来た。はい、はい、はい。で、最後に質問打って、じゃあなっと。いい火力。あ、いい火力。素晴らしい。結構調子こいてなんか仕掛けてくるやつ多いな。多いな。でもあれに関しては別だよね。ジュナイパーに関しては。あ、あいつ6レベルなってるやん。意外と6レベルなってるやん。どれもちょうど間に合ったからさ。結構いい感じに。間に合ってるから。はい、はい、はい。敵に撃っていきたい、サイコキネスとか。正直経験値欲しいっちゃ欲しいけど、できればこいつらあたりを、はい。で、仕留めて、サイコキネスでも仕留めて、ソーラービームもいんの？本当に？やだな。はい。はい。潰した？潰したいな。ちょっとめんどくさいですよ。多いな、なかなかに。はい。はい。はい。潰して、で、なんかいる？それ。大丈夫そうか。ユナイトワンチャンいけるかもね。ただ覚えたところな感じあるけどな。いや、嘘。思った。覚えたらでかいわ。でかい覚えたら。さあ、あとはね、向こうに向かって、はい、はい、はい。削り入れといてさ。ちょっと欲しいね、これ。うわ、取られた。最悪だ。まだここで、かじりが回復してんだけど。回復してんだけど、かじりがね。めちゃくちゃ嫌なんだけど、それ。で、先にこれジュラルドン仕留めていきたい。はい。仕留めて。待って、仕留めれんかったんやけど。うわ、最悪だ、仕留めれんかった。うわ、あとミリ。あとミリだったんだけど、マジで。マジか、よくないな。でも、まあ、ミリまで削ればジュラルドン帰ると思うからいいんだけどさ。多分これ殴っちゃうよね、もうね。野生狩りしてる余裕ないから。まあ、しゃあねえや。で、このままちょっとここで、耐えていきたいね。はい、はい、はい。待って、危ない。死ぬ。で、ユナイトだけ。オッケー。ユナイト吐いて死ね。ユナイト、せめてユナイト吐いて死んじゃかったけど。やっぱアマージョがね、アマージョがやっぱ辛いななかなかに。してやられたね。割られたかな？割られたね。2連キルしてくれてるのめちゃくちゃありがたい。あともう中央枯らして、カメックスとか鳴らしてユナイト座覚えてもらった方が多分楽な気がする。で俺も、こっからちゃんとさ、途中まで止めといた感じ、俺。いるよな、そうだよな。いるよな。とりあえず、荒らしながらって感じかな。ロトム殴っ、なんかもう殴っちゃって良さそうな感じあるけどね。できれば、なんか下レーンをね、下レーン欲しかったね。できれば。さあ来た。あいつをちゃんと仕留めれたら結構いいんだけどな。痛いな。多分結構来るから。ナイスネート。いや、当てれてはいるけどね。ちょっと火力が足りん。ナイス、いいよ。それ最高。あとは、やっぱでも敵の統率力半端ねえな。半端ねえ。マジで辛い。めちゃくちゃ辛いよ。アマージョも結構、だるいしね。これソーラービーム部隊やれそうな気がする、ワンちゃん。逃げられた。来た。はい。スピーダーからのさ、サイコショック、意外とっていうか結構当てんのむずいわ。なんかずれる。めっちゃずれる。まあいいや、でもこれ下に行ってもユナイトでワンチャンどうにかこうにかするしかないかなって感じはあるけどさ。できるかな、ユナイトで。でもワンチャンもガンガン、湧いた瞬間ガンガン殴りに行くってのが良さそうな気がする。ガンガン行こうぜ。
ガンガン殴ろうぜ。もう敵だ、多分来るのそんな早くないから。待て、やばいな、行かれてるな。ナイス取ったね。でここでしっかり放って動き止めて、で、まあ、一匹潰しますよと。でアマージョはちょっとサイコショックで引きながらだね。引きながらやっといて、はい。はい。潰しますと。あとはあいつか。あとあいつか。それ止めたらナイスかも。はい。潰しますよと。あっぶねあっぶねちょ、マジで危ないんだけど。ガチで危ねえ。撃ち抜かれそうだったし。マジ危なかったな。あと、ちょ、植えれんかな。これ、ここだけ最速でちょっと買って。いきますわ。植えれんに。でも、カメックスよく取った、それ。敵のさ、集合思ったより早かった。ウエレンに全然いたからさ、まだ来んかなって思ってたんだけど、全然来てた。これ味方がせっかくね、行ってくれてっから俺も、ちゃんとさ、集合だけ、かましていきたいよね、できれば、ちゃんと。カメックス。あ、でもこれ、あれかな、ジュナイパン抜く。はい。で、はい、はい、はい、外したね。オッケー。一発外してしまえば、楽よ、結構。で、撃って、そこにしっかりと、最高ショック、ぶちまいておいて、最高フィネスもぶちまくんだけどさ。行こうかなと。横ちょっと潰していきたいね。はい。はい。潰して。惜しいなぁ。奥のやつが狙いたいけど。それやばくない？それ。待って、それやばい。待って。ユナイト入っちゃったの結構まずい。なかなかに。はい。はい。潰し、それ潰したのになかなかいいんだけど。あれくるあれくるある。やばい。俺ロトムに壊される。ちょっと待って。あ、まずい。なかなか、ちょっと待って、これなかなかまずいぞ。結構まずいぞ、これ。待ってる。待ってるけど、いけるかな。あー、この駆け引き熱いね。めちゃくちゃ熱いね。どう来る？なるほど。なるほど。そう来たか。ユナイトが、まあ、プクリンがあるから、それってなんかうまいこと、この13レベルだから、なんかどっかでアドバンテージ取ってさ、やっていきたいけどね。はい。で、はい、はい。あ、これでかい、これでかい、これでかい。めちゃくちゃでかい。で、アマージョは、一瞬で仕留めよう。ナイスいいよ。ちょ、ガンガン殴ろう、もう。ガンガン殴ろうぜ。やばいな、裏取りゴールいってるな。よくないな、あんまり。よろしくないな、あんまり。これ、もう今殴っちゃないと、ユナイトの量とかもあるからさ、なかなかちょっと、しんどそうだけど。ジュナイパー潰した。あいつちょっとやだな。めちゃくちゃやだな。ただ、プクリンのユナイトがあるから、殴っちゃいたい、そのままもう。これは。で、不思議花も多分もう来てないから、来た。はい、はい、はい。よし、取ったいいよ、いいよ、オッケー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 。あと任せていいかな、もう。あと任せるわ。ナイス。潰せ、こいつ。潰した？オッケー。よーし、いいよ。ナイス判断。めちゃくちゃいい判断したくない？ジュナイパーだるいな。多分それ、あいつが決めると思うから、エイフィーか。エイフィーが決めると思うからさ。ナイス、いいね。やばい、やばい、幕の下死ぬ。え？はい。で、ギリ耐え。耐えた。耐えたね。耐えたよ。で、トラップカード発動しといて、速攻引いていく。うわ、最悪だよ、それね。まだちょっと守りきれるか。3人いたら。3人いたらいけるか。いや、まあ、あともう祈るしかねえな。生き返れんし。でもカメックス結構、あれカメックスめちゃくちゃ早かったね。あともう撤退で守りきるしかないんだけど。7秒じゃさすがに無理かな、でも。だ結構決められてるのはあるけど。うわ、14ポイントそれ。あれだわ。いやらしい。めちゃくちゃいやらしい、その14ポイント。いや、でも殴る判断大事だよな、でもな。やっぱあと、ユナイト技の吐きどころとかね、もう、こっちのユナイト技の量が少ないのはもう分かってたからね。早めに相手がユナイト白馬に抱え落ちさせて、サンダー取っちゃいたいよね。勝ち筋としては。ナイス。